まるで今までの人生の投影だってか。そこまで大げさじゃないぞ。モンドの水は清く澄んでいて、リーウェの水は後味が長く続く。ここからやっと完全にメロピデ要塞に入ったって感じか。来たばかりの囚人もいるみたいだな。みんな浮かない顔で。オイラたち、ちょっと気楽すぎる感じに見えるかもな。もうよその奴の縄張りに入っちゃってるわけだし、ちゃんと囚人を演じないと。もしバレたら、ヌビレットでもオイラたちを助けられないんじゃないか。もう脅かすなよ。まだ心の準備ができてないぞ。そのお前らのことはよく知らないし、何の罪を犯したのかなんざ見当もつかないが、もしかして怒らせちゃいけないお方でも怒らせちまったのか。ん？怒らせちゃいけないお方？そんなことはないと思うけど、なんだよ、お前の方から声をかけてくれる気になったのか。いや、いい、今はそんなことを気にしてる場合じゃねえ。ここから先は自分たちで行け。いいか、俺の役目はここまでだからな。幸運を祈るぜ。どういうことだ？おい、ここってこんなに警備ロボの多い場所なのか？オイラたち、もうバレたのか？囚人ナンバー7459番、7560番、ようこそ。そんなに慌てないでくれ。これらの警備ロボは何もあんたらとやり合いに来たわけじゃない。こいつらは栄誉霊をやってるだけさ。あんたらがヌビレットさんの友達だって聞いてね、こいつらをここで待たせてたんだ。関係を知ってるのか？海底はあんたらが想像するほど情報に疎いわけじゃないが、残念ながら、それにお偉いさんの友人ですら何かやらかせばここに入ることになる。公平だろ？公爵様、今日はいい天気ですね。ご機嫌うるわしゅう。ああ、あんたもな。今の言葉のおかげで海の外の天気を想像できそうだ。メロピデ要塞が岸にあれば日向ぼっこしながら話せたんだがな。あ、申し訳ございません。公爵様のお姿を見て緊張してしまい、つい。こいつが公爵なのか。思ってたより若いぞ。旅人とパイモンでいいかい？ディーキン君による出迎えはいかがだったかな。ほう、そうかそうか。残念ながらディーキン君は囚人生活における最高のチャンスをみすみす見逃してしまった。そう言わざるを得ないな。確かに特別許可権のことばかり考えておりました。がっかりさせてしまい申し訳ございません。もっといい仕事ができればよかったのですが、まさか
お二人が公爵様とお話しできるほどの人物だったとは。俺はどうしてこうなんだ。目先の利益にとらわれて大損をしてばかりだ。先は長い。チャンスはまだまだたくさんあるさ。そろそろいいだろう。もう十分やってくれた、リーキン君。はっ、それではお先に失礼いたします。二人ともついてきてくれ。歓迎の意を表したメロピデ要塞を案内しよう。そうすればよりここに溶け込めるはずだ。直々に案内してくれるのか。道理でシャルロットのやつが興味を持ってたわけだな。謎が多いやつだぜ。とにかくまずは追いかけよう。かしこまることはない。囚人だって地位の一つなんだ。メロピデ要塞じゃそれは数ある生存方法の一つに過ぎない。管理者のくせにそんな風に考えてるのかよ。オイラたちは罪人なんだぞ。もし厄介な相手だったらどうするんだ。だとしたらあんたらはきっとこの水中世界で輝く存在になれるだろうな。だが腕を振り上げる前に思い出してほしいことがある。メロピデ要塞において一番重要なことはトラブルを起こさず監視に迷惑をかけないことだ。ここは生存するにあたって非常に重要な場所。特別許可食堂だ。毎日一食セットのサービス食を受け取ることができる。受け取ることがって、お金はいらないのか？ああ。囚人はメロピデ要塞の運営基盤だからな。少なくとも、生存の保証くらいは必要だ。昔はそうじゃなかったんだぞ。以前のメロピデ要塞じゃ、水でさえ特別許可券で引き換えなくちゃならなかった。お前さんたちのように、入ってきたばかりで何も持っていない囚人たちは、腹を空かせながら稼ぐしかなかったんだ。だが公爵様がここを引き継いでからサービス職のルールができた。今じゃたとえ一日中何もしないでいるようなギアなんか一個も触っていない怠け者でも毎日飯が食える。飢えて死ぬってことはまずないね。メロピデ要塞において特別許可権は金だ。どんなものも金を使って買う。ある意味一種の交易の場であるとも言えるだろう。だが取引は人が行うものだ。このシステムを進行するには皆が積極的に仕事をして自発的な生活を送れる環境がないといけない。食事にすらありつけないんじゃメロピデ要塞は不満であふれてしまう。そうなったら俺もいろいろとやりづらくなるだろう。つまりメロピデ要塞がみんなに食事を振る舞うのはみんなに仕事を頑張ってメロピデ要塞の生活環境を良くしてもらいたいからなんだ。おっしゃる通りです。ま、俺が言ったのも事実ですけどね。とにかくここでの努力は必ず報われる。こんなに理屈が通じる場所はなかなか見つからないぞ。確かにそうだよな。そう思ってみるとなんだかここもそんなに悪くない感じがしてきたぜ。おっと、油断は禁物だったぜ。囚人たちが信用してるのは公爵がこういう態度でいるからなんだよな。オイラたちはやっぱり自分の目で確かめないと。さあ向こうも案内しよう。
ここは鉄拳闘技場。名前通りの場所だ。日頃の仕事だけじゃ情熱を費やしきれない囚人が一定数いるものでね、互いに浪費し合うのを防ぐために専用の場所を使わせてるんだ。他人に迷惑をかけないように。格闘、それに臨時収入か。旅人、興味はあるか。一つ注意が必要だ。うっかり深手を負わせたり相手を死に至らしめてしまった場合は刑期が長くなる。公爵、ここもお前が作ったのか。いや、俺はただ場所の利用許可を発起人に与えて手続き費用を受け取っただけさ。もちろんこれらの費用にもきちんとした用途がある。何に使うのか聞いてもいいか。人身の安全維持、現場の損傷確認、いざこざの解決などかな。なんだ、闘技場の管理に興味があるのかい。いやいや、おいらはただサービス職ってその手続き費用から出てるのかなって思って。合理的な推測だな。起業家の才能がある。ここで事業をやってきるかな。そういうことはまた各々計画するといい。今は引き続き他の場所を見ていこう。公爵様、おはよう。じゃなくて、こんにちは。今何時だ。いや、時間は人を待ってはくれないから、もう少し時間の概念を身につけた方がいい。申し訳ございません。緊張しすぎて、息の仕方も忘れてるみたいだぞ。すみません。どんな失態を。ここは居房エリア、つまり囚人たちが寝る場所だ。後で看守があんたらのベッドの場所を教えてくれるだろう。メロピデ要塞で囚人が主に活動するエリアは生産エリアと居房エリアだ。生産エリアって何を生産するんだ。オイラたちそこで働くのか。必ずそうとは限らない。確かに特別許可権を獲得したいなら生産エリアで働くのが一番安定した方法だ。だが他の方法を探せる実力があるのならサボっても構わない。うわぁ、ここの管理者のくせにサボりを進めていいのかよ。メロピデ要塞が自治状態でも機能し続けているのはほとんどの人が安定した収入のために真面目に働く方を選ぶからだ。生産しているのはフォンテーヌで見られるクロックワークマシナリーだ。そのほとんどがここで作られている。だからメロピデ要塞は囚人たちが服役する場所というだけでなく
巨大な機械工場でもあるのさ。具体的な生産過程については説明を省かせてもらおう。実際に生産エリアで仕事して自分たちで体験するといい。さて、今度はあっちに行ってみようか。ああ、びっくりした。まさか公爵様がここにいらっしゃるなんて。働きすぎて幻覚でも見たかと思いましたよ。幻覚は仕事の負担を減らしてはくれないぞ。引き続き頑張ってくれ。ん？どうした？なんでもないぜ。オイラはただ明日はきっとクタクタだろうなって。こんな時間に医務室に来るなんて。まさか怪我とかしてないよね？残念だが怪我はない。お気遣いどうも、チグウィン看護師長。じゃあその二人のために来たのね。紹介しよう。ここは医務室だ。この子はチグウィン、メロピデ要塞の看護師長だ。この仕事をやってるのはうち一人だけなんだけどね。こんにちは、新入りさんたち。せっかく患者のいない休憩時間だ。俺らと一緒に夕飯でもどうだい？つまりこの二人はとても重要な囚人さんなのね。ぜひうちも歓迎会に参加させて。今日の案内に完璧な終止符を打てそうだ。感謝するよ、看護師長。生活に必要なことは全て説明したし、仕事の方は後で指導してくれる者がいる。うん、他に何があったか。実はめったに案内なんてしないんだ。あんたの方から聞いてくれると助かる。おいらたちも初めて来たから何から聞けばいいかわからないぞ。ならとりあえず特別許可食堂に戻ろう。考えるのは食事をしながらでいい。元気出して、ここのサービス食すっごく美味しいんだから。ご飯どう？満足？おお、すっごく美味しいぞ。ヌビレットはここの生活環境は悪いとか言ってたのに。囚人って毎日こんないいもんを食べて。それ超ラッキーな人しか当たらないやつじゃない？君たちすごく運がいいのね。いや、運じゃない。俺の方からウォルジーさんにくじを引かなくてもいいよう頼んだのさ。え？ここのご飯ってくじで決まるのかよ。うん、何が食べられるかは全部運次第なのよ。特別許可食堂のウォルジーさんのちょっとした悪趣味ね。そうだったのか。まあこんなに美味しいものが毎日食べられるとしたら、フォンテーヌの犯罪率は爆上がりするだろうしな。二人ともさっきの言葉、ヌビレットさんを知ってるの？
最近はどうしていらっしゃるのかな。お仕事は忙しそう。お体は健康。体は大丈夫だと思うぞ。ずっと真面目に仕事しててちょっと大変みたいだけどな。相変わらずのようだな。看護師長の心配は杞憂らしい。もう長いことヌビレットさんのことを聞いてなかったから。何もないのが一番いいことさ。今度彼と話し合う場があれば看護師長も来るといい。ん？メロピデ要塞って法廷の管轄外なんだろ？ヌビレットと話さなきゃいけないことって何なんだ？ここはフォンテーヌにいろんな機械製品を提供してる。必要な物資を上から仕入れないといけないから話し合う機会は少なくない。ヌビレットさんは品行方正なお方でね、どんな問題についてもはっきり相談できるし、話し合いにさほど精神を削る必要もない。だから彼に対しては相応に敬意を払い、ある程度譲歩してもいいと考えてる。とにかくあんたらのことはヌビレットさんが招待した客人とみなして相応のもてなしをした。ま、残念ながらそれもこの食事までだがな。ここからはきちんと囚人をやってくれ。どういたしまして。新たな生活があんたらを待ってるさ。旅人にパイモンだな。新入りはまず何をするべきか覚えろ。いいか、トラブルは起こすんじゃないぞ。お前らのベッドはあっちだ。ついてこい。ふう、これからここで寝ることになるのか。なんだか不思議だよな。ぐうたら探偵小説を読んでた日々がこんなに早く過ぎ去るなんて。あ、そういえば今日起こったいろんなことについて話さないとな。公爵のやつはっきりとは言わなかったけど、最後の言葉からしてオイラたちがヌビレットと知り合いだからこそあんなにもてなしてくれたってことだよな。確かにケーキを食べて囚人の身分にはなったけど、それでもオイラたちヌビレットの助っ人なわけだし。もしかして公爵はオイラたちの任務のことを知ってるのか。考えすぎだといいんだけど。オイラもそう思うぞ。元からオイラたちの目的を知ってて、あえてああいう形で伝えようとしたとか。おい、こっちはもう知ってるんだから小細工はするなよみたいな。そうだな、手ぶらで帰るわけにもいかないし、公爵が怖くて帰ってきたなんてヌビレットに言えるはずもないよな。それに公爵は譲歩してもいいって言ってただろ。だから少なくともやってみないとだな。あ、タルタリアの行方の調査、それって
そう、そこなんだ。リネに会った時、危うくボロが出そうだったぞ。幸い、公爵の態度からすると、リネのことも他の囚人と同じように扱ってたし、特に気づいた様子もなかったみたいだ。あの時、あんなに頑張ってあいつらの冤罪を晴らしてやったのに。結局囚人、あ、そっか。リネとリネットはハウス・オブ・ハースの人間で、召使いの手下ってことになるんだもんな。じゃあ、あいつらも調査に来たのか？あ、カードだぞ。さっきはなんで気づかなかったんだろう。魔術師の小道具みたいだから、きっとリネが残してくれたんだ。まさか囚人になってもマジックをやってるなんてな。どれどれ？また会えてとても嬉しい。明日、生産エリアで会おう。なんか街中で友達に会った時の挨拶みたいだな。そっか。じゃあ明日になったらあいつにいろいろ聞いてみようぜ。今日はもう休もう。おーい、やっと起きたか。本格的な囚人生活1日目だからな。そういえば昨日の夜、夢の中で看守に尋問されたぜ。全部正直に。いやだって夢の中のことだぜ。現実でそんなことするわけない。お前ら二人ともなぜまだここにいる。腹を空かせたくなければ早く生産エリアに行け。あ、ご